ありがとうございます。村田です。というわけでね、今日も朝から練習していきたいんですけど、この顔見てどう見ても寝起きじゃないですよね。寝起きに決まっとるし、俺何回朝くらー起きるよ行くぞもう先行くぞって25回行って先に全然行かずに隣の人が起きてました。でもなんか波良さそうじゃない？そう毎日それ言っとるけどさ、見た目より良くないっていう噂が多いんだよな。見た目めっちゃいいじゃん、メンツールで。良さそう。この波なら体質的に頭ぐらいあるんやけど、ほとんどもきそう。そう、オトンウェーブの頭サイズで明日ぐらいやろうかなと思って。なんでかっていうと今日水の色が汚い、映えない。やっぱ映え中心で行きたいから。今気持ち悪い顔しとったな。サーフィンで映えとか水の色とか言っとるやつ気持ち悪い。好きにしてほしいです。最近とにかくバックサイドを練習してて、いやバックサイドはね打点がね高くなってきてるんですよ。昨日の YouTube で見てもらったら分かるけど、結構ね斜めに入って低い位置のターンだったんだけど、トップが今縦に入って結構打点の高いとこでね、安土城選手のバックサイドの打点がめちゃめちゃ高いんだけど、なんかそういう位置までは来てないにしても結構いい感じじゃないかなと。だからちょっと見てほしいなと僕は思いましたね。カメラマン目線でね、いいんじゃないでしょうか。練習してる中で一つね、何を意識してるかっていうと、いろんなね、ほんと数々意識してサーフィン、ほんと数々のこと意識しながらサーフィンしとるんやけど、一つ言うならば、今までもね、こういう風にバックサイドのターン行くときに、もちろんね、このボトム溜めて、このね、肩の開きを今までしてたんやけど、それプラス、肩の開きももちろんやるんやけど、今までこういう風に斜めに体がなりながら、うーっていって、こういうターンやったんですけど、最近はとにかく意識してるのは、こういう風にくの字にならずに、しっかりとこの板に力を乗せて、ドシーンとね、おおいいね。ドシーンとこういう風に構えたこのボトムターン。このボトムターンと、このボトムターンって、絶対にこの板に乗る力とか体重やったり、体の軸の安定感が絶対違ってくるから、だからね、トップでこうキレやったりパワーが増すんかなと思います。もろあれじゃないですか、スノーボードがそうじゃん。折り曲げたらダメだからさ。でそろそろスノーボードシーズンっていうところで、週1でスノーボードでそのサーフィンのその姿勢を直すっていうことにもスノーボードはいいと思いますよ。スノボできる人みたいな発言しとるよ。スノボ結構いけてるでしょ。っていうかワンシーズンちょっとしかやってないのにまたこういう発言ダメ？でもあれもさ、自分がいけとると思って楽しければよくないですか？なんちゅうの、ワンシーズンで話になんないけど、そういうサーフィンとのつながりでスノボードやった方が上手くなるなっていうことは気づいてきたから、俺それでもいいんじゃないかなと思うんですよね。多分スノーボーダーの人ってみんな分かってると思うけど、遊びながら陸トレですね。じゃあそういうことですよ。楽しみながら陸トレっていうことで、ランニングするよりは楽しいですからね。今めっちゃいいこと言ったと思う。鏡ながら前やってるからターンが丸くなって、縦取ることによって目線も上向くから縦に上がりやすいですよね。素晴らしい。ということで朝の練習やっていきます。行きましょう。はい、行きました。ワンターン入れて、今のね上がり方良かったけど後ろ行っちゃった、もったいない。行きましたね。ライト方面スピードつけて行こうか。回した。わーっと決めた。危ねえ。決めた。今の良かったと思います。ちょっとかっこよかったんじゃないですか。いいと思います。はい、行きました。カーブ入れて。張ってこいよ。ワンターン入れて。いったぞ、ライト方面。どうだライト。最初から回した。ちょっと張りが足りんかったかな。行くぞ。ワンターン入れてカーブで張ってくるのまず晴れ。はい、お疲れ様です。というわけでね、朝練習やってきたんですけど、波の方はね、というわけで朝練習を終えてきたんですけど、いや、思った以上にね、波たるくてめちゃめちゃ難しかったんですけど。いや選んでね、ファーストターンエアーでかっこよかったよ。で、
レフトがね、最近ずっとレフトの方が張ってんのに、今日レフトがたるかったね。そうなんですよ。バックサイド何もなかった。ねえ、だから場所によってもっと右があるのか左があるのかうねりの向きなのかっていう感じで、昨日までレフト良かった。今日はライトのがたまに張ってきてね、ただ後半ライトもちょっとワンターン目でいいセクションあるのかなと思ったらスパンと抜けたりね、思った以上に張ってない場面も、でもまあこういう波はこういう波でどうやって自分で合わせてっていうのが練習だから良かったんじゃないですか。さあというわけでね、今回も J パークさん来てて、一押しジャークチキンをね皆さんに見せていきたいんですけど、じゃじゃーん。はい、というわけでね、自分インスタグラムの方で質問募集したんですよ。そちらの方を読んで今日の動画を締めていきたいなと思います。いやもう自分らも YouTube4 年目ですね。そう考えるともうここまでさ、毎日投稿してメインチャンネルで1600とサブチャンネルで何本あるんやろ。サブチャンネルで約900本、メインでメインで1600あるから2500本。で2500編集したってことです。そうや。まず読んでいきたいんですけど、職探しはせんの親頼みはいつまでっていうコメント来てるんですけど、これだいぶおもろい。はい、これ僕言いたいんやけど言っていいかも。いいよ。この自分ね、サーフィンプロサーファープラスこの SNS っていう活動を自分仕事にしてやっとんやけど、このね自分がやってることに対して自分なりにめちゃめちゃねこう誇りあるんですよ。なんていうこうやってよかったなと思うし、やっててよかったなと思うし、まだまだ上目指してるから、これが仕事っていうことになんか恥ずかしさも何もなくて、逆にいいやろうって思うんですよね。いや俺もそう思う。恥ずかしくないやろ。全然これが自分の仕事やから、これ自分なりにこれをどんどん上目指してやっていくのが自分的に立派やと思ってるから、何も恥ずかしくないし、職探しとか言ってる場合でもなく、これをどんどん極めていきたいですよね。だって子供でさ、一番なりたい職業 YouTuber とかまあ今はちょっと下がったかもしれないけど、でも上位にはおると思うからね。だからね、まあこの SNS でさ稼げるとか思わん方、この SNS とかプロサーファーで稼げるとかさ思いも知らん方もおるから、多分このメントしてきた人は嫌味とかじゃなくてそういうことやと思うんですよね。いやそう思う。だって TikTok で稼げるとこ俺さ、それは知らんかった。いや本当にこれ TikTok 始めて半年経ったやん。まさかさ収入がこう動画増えるとは思うんだよ。そうあとインスタグラムでさ稼いでないけど、あれで稼いどる人もおるじゃん。俺あんな嘘やと思ってた。そうボーナスってやつがね、そう結構エグい入るらしいよ。らしいじゃん、であとインスタグラムだけの案件でさとんでもない金もらってる人おるでしょ。いやだからさ食えるんだよ。だから職探しとかはなく、これをちょっとこれとプロサーファーっていうのをどんどん上目指してやっていくんで、これが僕の仕事です。若林君にとっての生きがいは何ですかと来てるんですけど、これは2人で答えようよ。どうおとん60年生きてきて生きがいって変わっていくと思うんやけど、60歳で生きがいねえだろうとかそういうこと言うなよ。言ってねえやまだまだこれからだよ。今現在の60になった今の生きがいって何なの？まあでも冗談抜けに毎日楽しけりゃいいよ俺は。おお、本当に思うのはその日その日が楽しく暮らせれば、別に2ヶ月後とか1ヶ月後、まあ明日の予定とかはあるかもしれんけど、考えたくない。だって考えても変わらんもん。うわ3ヶ月後金なくなったらどうしようとか、5年後どうしようとか言う人おるじゃん。どうでもよくない？その時にじゃあさ、よく言うのが YouTube とかやっとって YouTube なくなって5年後とかどうすんのとか、うるせえっちゅうの。その時はその時でまたやるんだよ。じゃあ俺ずっとそうやってきて切れたことないの。だからなんとかそういう人間はいけるし、もしダメならダメだよ。最低の生活でもできるじゃんと俺は思って、俺別に今からずっとカードマンでも旗フリーでも駐車場でも雇ってもらえるんだったらできる自信あるから、その日その日を楽しむ。いやあなたどう？あなたの未来が長いじゃん。まあいい波乗ることですかね。いい波は海のいい波、人生のいい波。TikTok の編集は何でしてますか？自分はね、携帯撮ってキャップカットって携帯で編集してます。このマジでアプリマジでいいわ。年間1万円の課金なんやけど、うわこれはトンニかな。彼女の作り方。それお前や俺は作らんでも来るからさ。うわ作り方とかいらん。カットします今の。一人も来てね。彼女の作り方ってね、自分的には欲しいなとか
こう表に出しとる人はもう多分マジできやんと思う。いや俺も無理だと思う。その欲みたいなやつをこう前に出してしまう人ってお金儲けとかもさ音に教えてもらうけどそうやと思うけど儲けたくて仕方ない顔しとる人って無理じゃない。絶対無理。無理だと思うんですよね。だから自分は女性とかもそうやと思うよ。だって仕事だってさやりたないぐらいにしとるとさやってほしなるじゃん。で俺らの仕事なんか特にさこういうのやってくれます飛びよろしくくださいそんなんで言ったらうわでもうわちょっとな時間がいろいろ順番にとか言ってうわどうしてもこういうのやってほしいなってなるし上司もそうじゃん。はい、続いてですね、プロサーファーの平均年収とプロサーファー引退した後のやりくりの仕方が気になりますと来てるんですけど、まあプロサーファーの引退した後のやりくりの仕方とかはね、やっぱレジェンドのさ川端さんやったらハルさんとかねに聞いてまたそういう動画もアップしていきたいんですけど、まだ想像できないからね言える範囲少ないんやけど、まずねプロサーファーの年収っていうのは正直言うとめちゃめちゃね人によって本当にトップ超ランキング高い人でも本当に5万ない人でもおるし、逆にランキング低くても30、40ある人もおると思うんですよね。年収じゃなくて月収か。だから平均で言うとその差がありすぎて、その真ん中で言うと10とか20万じゃないですか月収がね。でもそんだけあってもすごいよな、うん、でも本当はなかなか厳しい世界だと思う。でもリアルなこと言うとプロサーファーの月収で10万ある人っていうのは結構すごいと思うよ。意外になみんなバイトしとるからさ。20万ある人っていうのは本当にこうちょっとランキング高いか影響力あったりする人で、30万ある人は本当にトップとかで影響力が本当にある人 でもその中にこう一歩どころかなんていう桁違いで多分100万稼いでる人も日本人おるじゃないですか。まあもちろんねおるよね。でもそれはもう1人とか2人とかだと思う。でもそういうのもやっぱサーフィン以外の広告の仕事とかも含めての話やと思うから、サーフィンだけのスポンサーでは100万稼ごうと思ったら多分 CT 入らない厳しいんじゃないですか。だからサーフィンに通じることはあるじゃん。サーフィンの給料とはいえ自分がやるんだけどスクールやったり案内やったりこうやって SNS やったりそれも入れたら稼ぎやすいけど、サーフィンだけっていうのは結構ね、やっぱスクールかなんかみんなやっとるよね。まあ、将来はやっぱりだからスクールやるかショップやるか、サーフィン関係の紫スポーツさんとかね働いたり、それ一番安定していいんじゃないかなと。まあでも本当に引退した後もさ、西井浩一さんみたいにサーフショップでえぐい成功しとる人もおるやん。じゃあもちろんもうえげつないじゃないですか。もう本当に桁がさえぐいぐらい桁高い人もおるしですよね。まあそれはそうだからサーフィンが無駄でやってもしょうがないってことはないと思うな。そんなんあるわけないの。十分成功するよね。そのプロの時はなかなか、でもプロ中もそうだよ。稼ぎ方によっては稼いどる人おるからさ。でスクールめっちゃ忙しい人おるからな、まあだからそういう人は稼いどる。サーフィンと小学校って自分似とると思ってて、サーフィンやっとっても億万長者にはなれやんやん。だけど小学校行っとってもいい会社には入れへんやん、中学校行っても。だけどその小中でしか作れん友達やったり経験ってあるじゃないですか。友情を作るとかね。経験作るの、はい、なんかいいこと言っとるね、はい、ようにも聞こえる。まあ高大学になってくるとさまた違うやん。まあな、その時の友達と違うから。そうだから40歳超えてもサーフィンを必死に上目指す方ももちろんおると思うんやけど、それと一緒ですよ。確かに小中学校の俺友達しかやっぱり長続きしんから。いや本当自分中学校は3年間さ行ったじゃないですか。だけど名前覚えとんの多分本当5人もおらん。はい、次。飲食店はもう経営されませんか。ああこれからしません。今はね分からんですよ。俺の場合毎日来てるからしませんとか言って3週間後にやろうかなとかひらめいたらやるかもしれんけど、今はやりたいと思ってんの。やってほしいな。やだそんな、だってさ忙しなるもん。こうなんか人生楽しめ、仕事が必死。飲食業やるとその店を流行らすことが自分の人生になっちゃうから、自分が楽しめんのだよ。この自分が楽しさが店にお客さんが来て当てることが一番の楽しみになるから、やっと俺53歳からこうやってフラフラして自分が楽しめるようになったから、もうしたくないんだよ。自分の人生を楽しむために生きたいなと。それで言うとYouTuber の一回そこで会ったさパナメーラの一人やん。あの人登録60万人ぐらいおるんやけど YouTube 今年辞めるんですよ。なんでっていうのを公表してもう 100% 辞めるって言ったんよ。
で辞める理由っていうのはやっぱり YouTube やったら SNS やってる限り毎日数字を気にするやん、で好きなことやって好きな動画を上げて数字が落ちたりするとその数字を見てストレスがたまる、それがストレスで人生楽しくなくなって辞めるらしい。でもね本当にね店やるとお店を流行らすためにやるのとお店を守るためにやるに変わってくんだよな。だから面白くないんだよ。最初は面白いけど、だから俺は56年で全部やめてまた新しい作ってる時の楽しいから稼ぎとっても別におもろくないんだ。いやおもろくない。維持することが面白くなくなって、だけどオープンすると投資するんだけどどんどん良くなっていくのが楽しいの。今の TikTok はおもろいじゃん。あれと一緒で定着しちゃうと面白くないんだよ。そうやな。儲かったとしてもなんか手が抜けるのだから伸びとるのが面白いから、今から飲食店やったら多分5年ぐらいおもろいのだけどその後つまなくなるし、伸びる5年が集中してあるから、また自分が楽しめんくなる。そう TikTok めっちゃおもろいですもんね。でしょ。しかもそんなさ人生の中でこう手間かからんというか、ね、初めて6ヶ月やけどさこれ月100万稼げるのも夢じゃないじゃないですか。いやこれ夢じゃないと思う。で簡単とか言うけど意外に YouTube よりネタ考えるのむずいじゃん。その1分がネタ考えたり企画とか動画の構成とかの才能があったら本当に何歳とか限らずに稼げるよこれって。 YouTube って本当にこう10分20分ってそれを作り上げるのってマジでむずいんやけど TikTok って YouTube よりおすすめに乗りやすいからなんていうのもちろんねマジで甘くない世界やけどより夢見れると思うから、もしこれ見てくれとる若手もしこれ見てて TikTok とかやり始めてえなとか思っとる方おったらもう迷わずに今からでも撮影した方がいいと思う。いや俺もそう思う。だってこの間写真撮ったさダンスキーっていう人がそうだけど30万人おんの。あれ多分奥さんが旦那さんが優しいし金をバーつけとんのにめっちゃ優しいとこおもろいじゃん。でそこを嫁さんが旦那さんが大好きで撮っとるのが TikTok なりもうバズりきっとんだけど、だからさ自分みたいに編集ができて企画力があったら俺みたいな例えば個性あるおっさんとか可愛くて個性ある可愛いだけで無理じゃん女の子で。可愛いかけるなんかだから可愛くてこうもう鼻から水吹くような女の子とかおもろかったら当たるから、そういうのプロデュースやらその子できんからそういうのが5人ぐらいおって全部半分もらったら億万長者になる。そうやで。だからプロデューサーが一番儲かる。でも TikTok 自分らも半年前始めた時お兄ちゃんの友達がこう生活一人でやってるやん、生活できるぐらいは全然稼いどるよつっとってマジかよそうなれたらいいなと思ったらさ自分ら2人やからさそれで生活ってなると節約生活じゃないと無理やけど1人やからさまだ生活できる給料あるやん。じゃああるよな。だからそれをさ本当にプロデューサーで何人も子がおってプロデュースしてあげて半分あげたら喜ぶじゃん。でも SNS のむずいとこってさ今こうやってこう全然生活できるぐらい TikTok だけで稼いだとしても来月もしかしたら死ぬ可能性あるやん。じゃあそうあるよYouTube で突然はい終わりってなるかなだからそれを言ったらおしまいだから俺は毎日を生きてそうなったら頭があって才能があるから違うことができる。全然そんな怖がったら何にもできん。でもやめることが怖いっていうやつおるのいいねやめやばそれ言うと引っ張るのが一番か。ちょっと結構ねリアルな話だけどクイックシルバー自分辞めたじゃないですか、あの時も給料さなんていうのあったやん。そう俺はそうだよ。でこれを辞めるって自分で決断したんやけどまあねいろんなサイトではこう首どんまいとか書いてあったけど自分の決断でこう辞めてで好きなこう服着たり好きなことしたいっていうので辞めたんやけどでその分どこかでその分の給料取れたらいいなと思ってさ思っとってん。だけどそれの何倍も今ねゲットできとるわけやからだからその時は若干こうどうしようかなとか思ったけどで行かせとる。じゃあ好きな服を着てできるとるから行かせとんかもしれない。それは最初そうやってやっとったけどもっといいキャラ見つけたからそうだから安定を求めずにもしだよクイックの給料50万もないけど月50万稼いどっても辞めて10万になってもそれが100万になるかもしれんからどんどんこう上っていく時は楽しいからさ俺は若者に言いたいけど挑戦すべきだと思うね。まあそんな感じでね。質問の内容は何でしたっけ忘れたはいそんな感じでねということで本日はありがとうございました。ありがとうございます。